すいません、世界の日本人妻を見たという。海外で暮らす日本人に突然インタビュー。暮らして分かったびっくりニュース教えて。サロジニっていうマーケットなんですけど、靴が落ちてくるんですよ。さらにニューヨークでもくしゃみするときに日本だと手で押さえるところを腕の中でするみたいな。世界の日本人妻を見た火曜夜7時。